たいなのするじゃないですか。なんだけどそういう締め切り系が自分あまり得意じゃなくて、むしろ大嫌いで、締め切りとかこれまでにこれぐらいの期間でこれをやらなきゃいけないみたいなのすごい不得意で、なんか胸張って言うことないんですけどすごいダメなんですね。でそれでまあ締めるぐらいの時期がやってきて、伸びないかなって締め切りがまた伸びてくれないかなって思って、また伸びて、でまたあよしと思ってまだ大丈夫と思って、何もせずに本当ただ月日が経ってって、でまた伸びたと思って、あよしまだ大丈夫、まだ動かないぞとか思いながら、それがずっと続いてって、本当もう最終締め切りですよっていう時があって、あやばみたいな、あと2日じゃんって作品作ってないのにあと2日みたいになってて、あやばいやばいやばい、どうしようどうしようどうしようみたいな、なんか作らないっていうのもあるなとか思って、でもそれはダメだと思って作りたいですっていうことをまず神様に祈って、で首を温めました。直前まで待ってごめんなさいって祈ってて、本当にその祈った瞬間から構成が与えられて、本当なんかなんだろう、映像のこのワンシーンずつみたいな、なんかもう見えてきて、あこれここ、ここれここみたいなので、BGM とかも止めたら、頭の中からその使うべき BGM が頭から流れてきたりとか、そういう感じで全部組み合わせていくことができて、本当に奇跡的に2日ぐらいで出来上がって、締め切りを超えることなく、まあ自分が悪いんですけど、神様の憐れみによって作品を作って出すことができ、その上なんかそのやっぱ映像とかって自分が専門で勉強していることなんで自信がくっついちゃうんですよ。で自信があると自分でどうにかしようってなっちゃう癖があって、でやっぱなんか自分でやってたら全然何にもうまくいかなかったのが、本当もう 2日前でも神様どうしようって祈った瞬間にバンってやったらやられて、あこれかってなって、それをそのままやったら本当神様の力ってすごいなって思わされる体験をしました。だからこれからの映像も余裕を持ってできれば神様に祈っていきたいと思います。愛されてる夏さんはこの赤ちゃんの時ありがとうございます。とてきしゅうすきーさんにお願いいたします。